皆さんこんにちは、元読売巨人軍鈴木貴弘です。今日もスイフトランナー始まりました。よろしくお願いします。今日はですね、私とある場所に来ております。私が一番、落ち着ける場所であり癒しの場所でもあります。皆さんここをご覧ください。とある学校の前を、通り過ぎております。皆さん多分お分かりにならないと思いますが、私今ですね、実家の方に戻ってきております。私の実家はですね、相馬高校の目の前にあります。なので今実家に向いて歩いております。高校3年間、そして生まれて18年間、生まれ育った相馬、そして実家、久しぶりの相馬の空気、さすがにいい感じで美味しいですね。本当僕の心も落ち着きます。はい、もう少し間もなく着きますね。はい、あと20歩あたりでしょうか。はい、到着しました。私の生まれ育った相馬、そして僕の原点、そして、両親が営んでる、次は精肉店入ってきました。お久しぶりでございます。正月以来ですね。正月以来、はい、正月以来に帰ってきました。外観はこのようになってます。駐車場もですね、意外と実家に到着しました。精肉店はですね、今お客さんがいるみたいなので、お父さんがいるみたいにちょっと上がっていきたいなというふうに思います。はい、営業中になってますね。焼肉ハウス、少しずつですね上がっていきましょう。結構急なんでね、危ないんですけど、ありがとうございました。はい、地元さんが待ってくれてます。はい、はい、では、高瀬さん、はい、早速ね、この鈴屋、鈴屋ね、2階ですね、焼肉ハウス鈴屋、焼肉屋スペースの方にやってきましたけれども、はい、今日はね、メンバーも一緒に映っておりますが、はい、進めていきたいと思います。この焼肉ハウス鈴屋焼肉ハウス鈴屋なのか鈴木貴弘ミュージアムなのかね、こうやってもう、はい、まあ、全面こう、まあ、息子推しといいますかね、はい、こう見渡してもらえば分かると思うんですけど、もうほぼ、鈴木貴弘一色というのも兼ね備えた、それで焼肉を食べれる、そうですね、場所になっています。ファンにはたまらない場所と、結構ね、全国からもファンの方が来てくださいますし、何でしょうかね、相馬にとってはここも、まあ、ファンの方にとっての聖地になっているので、非常に両親も喜んでましたね。はいはい、今日はここに置かれているコレクションを高田さんから紹介していただくとともに、はい、メンバーの方からですね、これ何っていうような質問があれば、それに高田さん答えていくというような形でいきたいと思います。はい、よろしくお願いします。ね、はい、どんどん高田さん、これはねみたいなことがあれば、まあね、ここがメインフロアになると思うんですけど、はい、まず見てほしいのはこのちっちゃい靴です。ちっちゃいスパイク、白地に赤 の、うん、はい、これはね、僕が小学校にレンジャーズっていうチームに入ってた時に、1年生の時に履いてたスパイクです。これ M だから水野です。1年生で、うん、お母さんがね、ずっと大事に取ってくれて、僕はもう忘れてたんですけどね、お母さんがずっと大事にこう取って飾ってくれたものでございますね。はい、そしてまあ隣に行くと68番時代のスパイク、はい、で次隣にこれこうね、蛍光色の目立ったスパイクありますけど、オールスター2015年にオールスター出場した時に、はい、唯一作ってもらったスパイクをですね、実家の方で飾らせてもらってます。またまあ現役時代にね、使ってたアディダスのスパイクもあり、まあ、一番メインはちょっとね、ゴールデングラブ賞なのに上にヘルメット乗っかってますけど乗っかってますけど、2008年唯一ゴールデングラブ賞取った時に、じゃあ誰に贈ろうかなと、自分で持ってるのはもったいないと、まずは両親にねプレゼントをして、そして
両親が働いているところで皆さんが見てもらって楽しんでいただけるように、まあ、僕自身父親母親にねプレゼントしたゴールデングラブ賞、ちょっとあのここにかぶってますけど、ちょっと手入れしてないんでね、はい、まあいろいろありますよ、まあ、長嶋さんのサインがあったりね、まあ、その日本シリーズ優秀選手を取ったで選手へ出場した、まあ、メダルも、まあ、見てくださいよ、これ見て、このゴールドの、わ、これは見たことないですね、これはねアディダスに特別に使ってもらったんですよ、引退した時に、ほら見てください、 82.9% 228盗塁、これもうこれ一つしかないですよ、あこれは貴重ですね、ものすごい貴重なんですよこれね、最高ですよ、うん、これは見たことない、これ見たことないでしょ、見たことないです、だってこれここしかないんだもん僕も持ってないんだから、ないな、うん、そんな感じでね、いろんなグッズをほら盗塁した時、2015年オールスターですね、これね、今宮さんですね、ショートはね、そう、ね、そう、あとはですね、鈴谷の得点としては、はい、これをちょっと見てもらうと分かるんですけど、はい、こう無造作にこうヘルメットがある無造作にヘルメットでかぶってもらって、はい、みんな写真撮ってもらうんですよ、はい、でこれだけじゃなくてね、こうユニフォームを着れちゃうっていう、はい、まあ、いろんなねユニフォームっていうかね、その年によってユニフォームも変わってますし、はい、ね、こういうユニフォーム、あこれすごいですね、これファンの方が多分、ああはいはいはい、あこれはすごいわ、これすごくないですか、これは素晴らしい、はい、あすごいな、この刺繍がすごいですよね、はい、へえ、そんなのもあり、皆さんもちろんビジターのねこういうユニフォームもありと、いやーかっこいいな、それで皆さんに来てもらって、はい、でヘルメットをかぶって写真撮ってるみたいですよ、はい、来てくださった、はい、ファンの方は、まあ、そういう特典もあります、いやね本当にこの、はい、本物はこれだよね、銭湯のねあの脱衣所にあるようなこのカゴに入ってるっていうのがすごいですよね、そうですね、うん、はい、これが本物のね証ですね、はい、あとねこの68番時代のこの、あ2000何年でしょうかね、これ、ね、多分ね6年とか、2006年とか、ね、うん、だと思うんですよ、この黒のバージョンってね、そう、いろいろねあるんですよ、あこれがあれですよ、そのレンジャーズのレンジャーズ小学校の時着てた、うんうん、これはさすがに我々袖通せないですね、これと先ほどのスパイカーワンセットなんで、なるほど、ちっちゃくないですかこれ、小学校2、3年生とかですね、はいはいはい、これ着て、でもユニフォームかっこいいですよね、ブルーでね、ちょっと赤で、うんうん、レンジャーズって書いてある、これが阪急ブレースね、かっこいいですよね、昔っぽくてこのトリコロールカラーっていうんですか、うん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 、もう3本線も入ってていいですね、これはもう母親が大事に、はい、まあ、多分これ着て写真撮るのはお子さんぐらいしかいないと思うんですけどこうね、はい、お母さんも大事に撮ってくれてる品物です、はい、来ていただいた大人の方々、うん、この高弘さんのですねユニフォーム袖通された時に多分気づくと思うんですけど、はい、胸のあたりはゆったりしてるんだけども、ウエストがめちゃくちゃ細いというのは多分皆さんね着てボタン閉めると感じるんじゃないかなと、だから高弘さんはいかにこの腰元はねギュッと絞って胸元は熱かったのかと、そうそう、こういう感じの体型を目指してましたね、はい、いうようなねことをお感じになるんじゃないかなというふうに思いますね、お越しになってぜひ来てもらいたいなというふうに思います、はい、ちょっといいですか、はい、このなんか2015年、はい、オールスターゲームに着たユニフォームというような証明書がありますけども、そうですね、これはどういうことでこれあるんですか、これはですね2015年バージョンで、はい、これオークションにかかったんですよね、その出場者全選手のサインをオークションにして、うん、出品するということで、僕のファンの方がですね僕のユニフォームを一番高く購入してくださって、落札されたんですか、落札してくださって、それでなんと両親にプレゼントしてくれたんですよ、まあ値段は言えないんですが相当の額だと思うんですけど、もうここにねその時の文章も書いてありますし、このジャイアンツのユニフォーム見てもらえば分かるんですけど、はい、多分シーズン中にはないものが消されてますよね、はいはいはい、まあ、そんなのもあって、はいはいはい、あとはこう練習で来てたね、うん、来てました来てました、マツダオールスターゲーム2015、ね、東京ドームマツダスタジアム、そしてオールスター用の手袋と、はい、でオールスター用のバッティンググローブももらったんですけど、
お披露目する機会が全くありません。確かに僕の唯一の心残りは打席に立ち上がる気持ち的にね。でもこの話はまた後で話しますけど、もうこれで打ちたかったの、うんうん、OB の方からも、あのせっかくねオールスターに出てるんだから打席立たせてもらったら嬉しいよなって言ったら、そうですねって言いながら僕もね楽しんだんだけども、結局出る機会はありませんでした。唯一それが心残りです。ただオールスターに出たってことは僕にとっては19年目で初めて出させてもらったんで、まあ、感慨深いものはありましたけれども、欲を言うとこれをつけて打席に立ち上がったオールスター仕様なんだもん、その時でしか使えないんだもん。いやちゃんとね、あの12って入って、オールスターゲームって入って、全部つく、まあね、リストバンドもそうですけどね、でもすごいですよね、これ映えますよね、これね、うん、特に僕が作ってたのは蛍光オレンジのねバッティンググローブだったんで、あバッティンググローブじゃなくて、書類を手袋、ね、そしてまた蛍光イエローっていうね、まあ人工芝に入るようなね、うん、カラーリングにしてもらったんで非常に感謝してますね。確かあの時はその蛍光イエローはあのお尻のところにね忍ばせて、そうで、そう、あの走る時にはオレンジの手袋で走ってたっていうことですよね。そうそう、やっぱそこはね僕は大事にしてるところだし、まさにこれだね、うん、あそうです、そうそうそう、まさにこの時のね写真ですね、うん、まあ唯一心残りとしてはね、 あれだけだね、バッティンググラブ使えなかったっていう件ね、うん、あとあのほらオールスター用のグローブ、あとゴールデングラブ賞を取った時のグローブ、これ同じ形なんですよ、はい、同じ形で作ってもらってるんで、はいはいはい、ゴールデングラブって、それぞれの形をちゃんとモデルにしてもらって作ってあるんで、うん、あとこれね、現役引退した時にこう足型とかね、はい、これあれですよね、ちゃんと足合わせると、足合わせましたよ、足がサインもね、これ一発やらないとダメなんですよ、書き直しができないって言われて、いや意外と足ちっちゃいですからね、26.25 ぐらいしかないですから、はい、まあ足はちっちゃかったんですけど、まあ、筋屋に来れば僕の歴史がそこにあるっていう感じですかね、はいはい、うん、この写真しびれるね、ね、これね、ああ監督とね、菅野と僕とちょうどね2014かな、4年ですね、はい、うん、優勝し横浜で優勝決めた時に記者会見っていうかね、会見を開いた時になぜか知らないけど呼ばれたっていう、いやこれファンは感動しましたよ、高弘さんがいるっていう、普通僕メインじゃないですか、ね、サブですからね、サブがこうメインになっていいのかなっていうのはありましたけど、やっぱ嬉しかった、はい、うん、いろいろあるんですよ、はい、うん、まあ、今のここのゾーンがメインと言いましたけども、まだ他にもね、うん、こういうあの記念のユニフォームとか、記念のユニフォームね、あるし、ミニサイズのこれ確か数量限定で売られたやつですよね。そうですね、12個かな販売してるのが、はい、まあ、先にはね父親と母親にプレゼントして、はい、うん、あとね鈴木貴博と名前の入った焼酎がですね焼酎ね、芋焼酎と麦焼酎がですね、麦焼酎と芋焼酎があって、ね、みんなね、サインをつけると売れるっていう、うん、だいたい帰省したときはサインを書くという、なるほど、うん、ところから始まりますけど、はい、いや本当に見渡すところすべて高弘さんがいるという空間になっております、ね、はい、はい、これはね、はい、ね、ちょっと少し色あせてきてるんだけど、はい、初めて僕がスタメンで横浜スタジアム2003年の誕生日ですよ、スタメン、初スタメン、あ、誕生日だったんですか、うん、知らなかった、知らなかったです、4月27日、はい、誕生日に初スタメンというのは知らなかったです。そう、8番ライト、はい、鈴木貴弘、2安打1打点、その時のピッチャー、横浜のピッチャー斉藤隆さんです、あー斉藤隆さんから、へー、7回か8回まで点取れなくて、僕がショートの内安打打って、そこからなんかゲームが変わっていって、逆転勝ちしたゲーム、ああはいはいはい、うん、はいはい、そう、これが誕生日の日にの記念にカメラマンの方が送ってくださった代物です。またこの打順が渋い、渋いでしょこれ、4番難しいんだよ
5番に後藤さんもいるしね、西さん、川中さんって知ってる、日通から入った、はいはい、ドラフト2位で長嶋さんがこれだって言って指名してくださった川中さんも入ってるしね、まあ、斉藤さんもいるし、新岡さんもね、新之助もいるし、うん、まあほら、ピッチャー上原さん、はい、上原さん、はい、なんかね、上原さんとご縁があるんですよ、うん、で、また次のところに行ってもらえば分かるんですけど、ほら、僕が初めてお立ち台に上がった時、はい、5月4日、対広島戦、はい、初ホームラン、ピッチャーのブロックっていう投手からライナーでね、はい、ライトスタンドに、打ったんですけども、その時の先発も上原さん、広島戦です。だから記念っていうか、なんか断るごとに上原さんが登場するんですよ。なるほど。上原さんにはすごいご縁があって、若いですよ上原さん、僕も、うん、で上原さんのサインも書いてもらったんですけど、ちょっと消えました、ね、ちょっと消えかけてかすんでしまった。そう、あ、もし今度お会いする機会があったらちょっと書いてもらいたいな。もう一回なぞってくださいと。なぞるっていうか、結構ね、綺麗にしてね、綺麗にして、ね、いい形でこう、うん、出してもらうっていうね。あ、やばい。これもね、スポーツニッポンの記者の方がね、書いてくださった記事もあるし、これ2008年ですよ、レフトスタンドに、はいはい、阪神ありましたね、メイクレジェンドって言われた、はいはい、9月ぐらいじゃなかったですか、この試合は 13.5 ゲーム差ぐらいでね、ピッチャーエグサ君って言って、はい、左ピッチャーだったんですけど、はいはいはい、レフトスタンドにホームランを打って、はい、そのシーンですね、打った、これもうなんかホームランを打った顔してますよね打ったフェイスしてるでしょ完璧な当たりだったんで、うんうん、それをそうそう、まずは両親にと思って、結構なんだろう、あの、うん、フェンスギリじゃなくて結構中段近くまで ね突き刺さったような行きましたよね、うんうん、感じの打球だったね。ほら、あとこれ2012年まで優勝した時、はい、井川さんメンバー、ほら、張さんでしょ、はい、まっちゃんでしょ、はい、僕でしょ、インゼンでしょ、梶前でしょ、亀でしょ、谷さん、吉信さん、まあ、大西コーチで、矢野このメンバーすごい、このメンバーでね、このメンバーすごい、2012年優勝したんでね、日本一になって、まあ、セントラルリーグの優勝でしたけど、外野手メンバー、この年に日本一にもなったから、はい、本当にこういいメンバーね、恵まれてね、みんないい顔してるでしょ、うん、ね、そういう時代もあったし、これは京セラで打ったサヨナラヒットね、はいはいはい、菅野でしょ、これ立岡でしょ、これ吉川大輝で、片岡康くんで、これまっちゃん、はい、これ張さん、これまっちゃんか、これ誠司か、でこれ加藤健、はいはい、これ張さんね、はいはいはい、いやこの後片岡さんとね、長野さんから胴上げされるっていう、胴上げされてね、プチ胴上げで、はい、かわいい後輩持ってよかったなと思って、はい、こんなね19年目で初めてまたサヨナラヒット打ったシーンですね、はいはいはい、いい顔してるよね、はい、うん、いや菅野と一緒にこうヒーローインタビュー、足だけ吉野さん出てるねY24 って書いてあるY24 書いてありますよ、 Y24 って書いてある、あ、ほんとだ、ね、チラッとこれどっち足だ、左足だけ吉野さんが映ってます、ね、吉野さんが映ってました、多分吉野さん違う方向で行ってるから僕のこと多分祝ってないんじゃないかな別の方向行ってますから、違うところで多分行ってたと、なるほど、抱きついてたと、そんなことも含めてこの中でこう、物語ってるっていう、うん、ドラマがありますね、まあそんなことで、はい、鈴木孝弘ミュージアムじゃないですけどね、はい、焼肉ハウス鈴屋に来ていただけるとこういうのもあるんで、はい、まあ、こういうので皆さん楽しんでもらってるところもありますし、はい、私の歴史を感じられると思いますので、はい、ぜひお時間ある人は遊びに来てください、はい、福島相馬まで来てください、はいはい、ありがとうございました。皆さん、今回の動画もご覧いただきありがとうございました。コメント欄にやってほしいこと、話してほしいことなど、ぜひ送っていただけると嬉しいです。また次の動画でお会いできるのを楽しみにしております。今後もよろしくお願いします。鈴木孝弘でした。